ぶ悪いな。よいしょ。よいしょ、滑る滑る。お酒上がってる。庭また決めてきました。部屋の中に雪が入ってしまいました。冬場来るときは長靴で来た方がいいと思います。よっしゃ、ではちょっと道の駅に飯食いに行きます。ああ、やるやる。